昨日夕方から今朝にかけて福岡県東区の海の中道大橋など県内各地で行われた県下一斉飲酒運転撲滅特別取締りでは、警察官およそ600人が飲酒運転の取締りに当たりました。この特別取締りは18年前海の中道大橋で飲酒運転の車に追突され、幼い兄弟3人の命が奪われた事故を受け、この日に実施されています。誰もが安心して暮らせる福岡県を目指すため、飲酒運転ゼロの街にしたいと考えております。飲酒運転が疑われるような案件がございましたら、110番通報をお願いいたします。福岡県内では今年飲酒運転による事故は先月末までに56件起きていて、去年の同じ時期と比べ7件増加しています。